久しぶりの旅行、楽しかったな。でも、旅行は家に帰り、写真を整理し、旅行動画をアップし、次の旅行に行くまでが旅行ですよ。だったらお前の人生全部旅行じゃねえか。ということで、ゆっくりトラベラーのゆっくり特殊機材です。うっかりトラベラーのうっかり作者ハルキーです。では、話は4月29日古墳の日に遡ります。朝、空を覆う雲は、霧散するのか、それとも雨となって降り注ぐのか、気にならないと言ったら嘘になります。旅行中の天気くらい素直に気にしろよ。で、30分程度東に行って新神戸で新幹線に乗り、30分程度西に行けば、岡山に到着です。そこから南風1号に乗って香川県の善通寺に向かいます。そういえば、昔、この辺は海だったんだろ？小島は本当に小島だったそうです。江戸時代に干拓が進んだため、この内海は今は完全に消失です。それよりあれを見てください。シワク諸島が見えます。瀬戸大橋通過中だな。シワク水軍って戦国時代じゃなかったか？古代だってここは交通の要衝です。確かにな。走行しているうちに朝8時に善通寺駅に到着しました。しかし、晴れていても山の高いところにあるの大院古墳は難儀なのに、天気は雨です。どうする？根性で登るか？タクシーを使っちゃいました。さすがお坊ちゃま。買わなくて良い苦労はしない男だな。バカ野郎。僕はめちゃめちゃ苦労人だわ。で、ついにこの古墳を見ることができました。お前、見られない残念さを、CG でごまかしてたもんな。よかったじゃねえか。で、どんな古墳なんだ？野田院古墳は、古墳時代が始まった頃の前方後円墳です。全長 44.5 メートル。後円部がさぬきらしく積み石塚になっています。そして、埴輪の代わりに壺を並べています。つまり、古墳定型化前後の古墳というわけか。そうです。そして、このさぬきが最初期から大和政権の一角を担っていた証拠でもあります。ってなんでお前、古墳に入って、しかも登ってんだよ。古墳の日だけそれができるのです。なるほど。だからこの日を選んだんだ。しかし、神武統制で四国が登場しないから四国が後進勢力かと思っていたが、違っていたな。何言ってんですか。神武が本州側で長期滞在しているからそう見えているだけです。神武はね、おそらく日本海側と同盟するため、本州側に長期滞在してたんですよ。確かに神話的に秋と出雲、考古学的に吉備と出雲、つながりがありそうだ。しかし、残念だったな。この雨じゃ、古墳から瀬戸内は見えそうにないぞ。逆転の発想したら、この動画解説、貴重なんですけどね。どうして？この古墳の日が雨のことの方が少ないからです。なるほどな。しかし、神戸っ子から見ると、四国の山って変な形です。確かにえらくモコモコしてるな。では、そろそろ山を降ります。善通寺市郷土館まで降りてきて、タクシーとはそこでお別れです。あれ、全部タクシーで回るんじゃねえのか？僕、そこまで裕福じゃねえわ。で、この博物館は、今回行った博物館の中では最小ですが、展示物的には最高の博物館でした。写真をガンガン撮り、僕のパソコンに資料として残しています。墳道型土製品、平型銅剣、野田院古墳、大保山古墳、宮川古墳の出土物、棺になされた入れ墨のある人の顔の宣告、旧連平城遺跡関係の展示物。それってすごい遺跡なのか？この善通寺あたりの遺跡ですが、邪馬台国時代の讃岐の中枢だと僕は考えています。実はその遺跡の現地説明会に行った時にここを訪れているので、今回この博物館は裁縫です。では、今日は古墳の日なので他の古墳も見学です。やった。はよ連れてけ。おみ足の悪い中、自分で歩けよ。そんなことよりあの塔はなんだ？有名なお寺っぽいけど見学をパスします。で、到着しました。大保山古墳です。でけえな。巨大円墳か？いえいえ、登るとわかりますが、前方後円墳です。全長46メートルです。横穴式石室も立派です。中に入れるのは古墳の日だけなんだな。そうですよ。この日に見学に来た僕をもっと褒めてください。では、次の古墳に行け。人使い荒いな。で、宮川古墳に到着です。直径20メートルの円墳です。横穴式石室の奥に宣告画があります。ほんとだ。すげえな。ところで誰の墓なんだ？ここまで新しい時代だとお前ならある程度予測できるんじゃねえのか？僕を買いかぶらないでください。さすがに無理か。
空海の先祖の佐伯寺とか。しっかり予想するのかよ。ちなみにこのすぐ横にある見立て神社は空海の父と関係があるとかないとか。興味深いな。なお、ここから、野田院古墳がある大朝山が見えますが、あの山の山頂では大朝彦が祀られています。インベシの祖、雨の日わしの御事の息子だな。野田院古墳の頃のこのさぬきの支配者は大朝彦関係者かなと予想しています。しかし、大麻彦って名前が危ないな。そう読むんじゃねえよ。ちなみに朝織物って邪馬台国の時代からすでにありました。さぬきはその産地だったのかもな。では、善通寺駅に戻り、次を目指します。あいあいさぁ。高松に向かう前に丸亀で下車です。丸亀城に行ってんじゃねえよ。この石垣、高さだけで言うなら、伊賀上の上位城らしいです。こんな風に寄り道するからお前が100名城を47もクリアできるわけだ。実は僕、御殿好き、ジオラマ好きで各地を回ってるからってこともありますけどね。そういえば、この動画の冒頭の邸宅、御殿っぽかったな。あれは細川邸をモデルにしてます。あれ、さぬき富士かな。位置的にいいの山だな。では、次に向かいます。さぬき府中駅で降りて、香川県埋蔵文化財センターに行ったら、休みでした。ちゃんと調べてから行け。埋文センターなんて平日だけのところも多いぞ。気を取り直し、高松まで行き、そこでワンマンに乗り換え、一駅先の昭和町で降りて高松市歴史資料館を見学です。写真撮影は可能ですが、ほとんどが撮影禁止系の博物館です。撮影禁止のマーク以外は撮影可能ですと言われて、入ってみると、全部撮影禁止のマークって類の博物館だな。それでも昔よりはマシになってますけどね。御座船比喩丸の模型は撮影 OK です。エントランスにあった鶴尾神社4号墳関係の土器も撮影しました。入り口のこの土器は最大級の土器だそうです。中で土器や銅鏡も見ましたが、2日後の今、もう記憶にはありません。専門家と違って一度見たものをカメラのように記憶できないアマチュアが撮影禁止系の博物館を訪問する意味はこの程度です。えれい辛口だわ。ちなみに図録については枯渇してました。で、次は歩いて移動し、高松市埋蔵文化財センターも覗いてみます。大丈夫なのか？また休みじゃないのか？埋文センターが平日だけ開館というのは偏見です。神戸市もそうですが、休日にだって開館する埋文センターなんていくらでもありますよ。すまん。俺が間違ってた。で、行ったら休みでした。バカ野郎。仕方ないのですぐ隣の野外展示だけ見てみます。江戸時代の浄水施設です。ご満足でしょうか？不満足だわ。で、気を取り直し、歩いて城の横にある香川県立ミュージアムも訪問です。ここの常設展示はともかく、図録がないのもともかく、歴史のフロアはなかなか良かったです。全館撮影禁止ですが、歴史のところは撮影可能で SNS にアップも OK とのことです。歴史以外のところで OK だったのは御座船のところのみでした。歴史のコーナーではナウマン像の牙、巴型銅器、銅鏡、矢尻などを見ました。で、夕方になったので最後に高松城を見学します。お前も城好きだな。どちらかというと、御殿好きなんですけど。御殿ってあのカカロットの息子の？いきなりドラゴンボールの話になるかよ。一応、お約束はクリアしないと。そういうところ律儀だな。では、ビジネスホテルで一泊です。本日はご苦労だった。グッモーニン。あなたはウィッキーさんですか？早くお出かけしようよ。交通機関の関係でそんなに早く出ても仕方がありません。ということで朝食を食べてからお出かけです。見てください。今日、行くところが見えます。ヤシマかよ。あんな上が平らな山なんだ。どうしてそういう地形なのかはメサ台地という言葉を検索したらわかります。しかし、朝食べたロッテリアの絶品チーズバーガー、絶品っていうほどでもなかったな。そりゃうちで出来たて食った方がうまかろうよ。で、ごとでん屋島駅でバス待ちです。歩いて登るのは遠慮させていただきました。賢明だな。そして、山上からの景色です。遠くに見えるのは小豆島でしょうか。漫画から海上図の高木さんの舞台です。普通、二重視の瞳の方を紹介しないか？で、僕が見たかったのはこれです。屋島城か。白月の絵の戦いの後に築かれた朝鮮式山上です。ちゃんと復元してくれてるんだ。瀬戸内を監視し、有事には呪しをあげたんでしょうか。これでさぬき旅行でやりたかったこと、果たせた気がします。あれ、高松の鶴尾神社4号墳には行かねえのか？あんなところに行くやつはクレイジーだわ。で、
これが屋島寺で、場所的には屋島城の中枢と重なるはずです。田三郎ハゲタヌキも祀られています。平成タヌキ合戦ポンポコで屋島の戦いを演じたりできるタヌキだったな。では、やってみますか。南無八幡大菩薩。あの扇の真ん中、いさせたまえ。絶対やると思ったわ。最後に瀬戸内の島々を眺めて帰路に立ちます。で、素直に帰らず、岡山の小島駅で降りて下津に行ったから冒頭の画像があるわけだな。下津は交通の要衝で北前船の寄港地だから僕としては行きたかったわけです。さすがは港を巡る男。しかし、観光案内で道を聞いたとき、バンフが目に入ったので引き抜き、ここに行きたいのですがと窓口の姉ちゃんに聞いたのですが、絵がこれだったから焦りました。お客様、そのような女の子がいるとは限りませんが。僕が行きたいのはその後ろの建物で。ってな展開にはなりませんでしたが、一瞬気まずかったです。といった旅行を昨日までしてました。お前がサヌキと考えたサヌ国が本当にサヌキかはわからないが、こうやって旅行したり考えたりするのは正解だと思うぞ。ご理解ありがとうございます。明日は出勤ですが、ゴールデンウィーク後半も出かけられたらなぁと思います。ではでは。